テンコロのラジオっぽい TV。 テンコロです。いや寒いですね。こんな寒い日は氷床でも作って観察してみよう。氷床を室内で作る実験。平松和彦さんという方が考案したもので、平松式ペットボトル人工雪発生装置を作ってみたいと思います。何を読んでるかと言いますと、荒研さんの本、ね、まだ出されてませんけど本の原稿を読んでいます。実はこちらの私がちょぴっと参加してるよっていうこちらの本の方にも竜巻発生装置と並んでですね、実験装置作成コラム雪の結晶を作ろうみたいなので載っています。さあさあ、じゃあそれをねやってみましょう。よっと、今日はドライアイス2キロ買いました。あとねペットボトルです。ペットボトルはね、この炭酸とかのやつで、ここがこうなんかこうギザギザしてない滑らかなやつ、表面がつるっとしてるペットボトルがいいんですよ。霜とかついて観測しにくくなっちゃうんです、手ガタガタしてると。全貌はこんな感じです。ほら、発泡スチロールの中にこうペットボトル、水蒸気をたっぷり入れた水蒸気を入れまして、周りをこのドライアイスで埋めて蓋して、そうするとこの上のちょっとこう出たペットボトルのね、この頭のヘッドの部分からですね、観察できるわけなんですよ。これね、蓋の方です。蓋に穴を、これの頭がこう出るぐらいの穴をこう開けようと思います。じゃじゃん、なんとか穴を開けました。ペットボトルのね、蓋がこんな風になるわけですよ。それでここから観察できるわけなんです。この頭をちょっと出したところからね。で、じゃあ何に氷床をくっつけるか、作るかって言いますと、あの、なんだっけ、釣り糸をですね、こう垂らしまして、でそこにこう消火させるわけなんですね。釣り糸に下にこう重りとして消しゴムをくっつけますと、釣り糸がピンってこう張るじゃないですかね、重りで、下の重みでこうピンと張るので、そういう状態にするのが良いようです。あのコラム、本の方ですね、コラムを書いた時にですね、なんかこう会議室でこの実験やったんですけど、案外少しばかりめんどくさかった気がするなっていうのを今思い出しました。消しゴムと釣り糸をくっつけまして、このような形にしました。そこで用意するのがペットボトルです。ペットボトルに今ですね、お水を一回入れて、こうなんかガシャガシャっと洗ってですね、捨てたんですよ。ちょっと水滴ついてますよね。こんなぐらいがいいそうです。だからここにこの消しゴムをつけた消しゴム釣り糸を垂らしまして、ね、これをね、ピンと張る格好で、ほら中に入ってるの分かりますか？ピンと張るような格好で糸くっつけるんですけど、このね、糸くっつける時に蓋をこう、これでね、もともとのペットボトルのくるくるっていう蓋でやるとうまくいきません。そこで本当はコルクがいいんです。コルクがいいんですけど、あの、私コルクうちになかったので、しょうがないか消しゴムで線を作りました。まあ、これが できんのかどうかってね、その一回水を入れて水滴がついた程度のところに程度にしたこのペットボトルにですね、息を入れるんです。息を吹き込む。これはね、なんかあの本作った時はすごい大変だったというか、なんか焦った気がするんですよね。水蒸気でいっぱいするわけです。
ね、なんかちょっとできましたよ。そしたらちょっと早速ね、ちょっと手こずりましたが、この装置の中に入れます。よいしょ。あ、ドライアイスを扱うときはあれに気をつけてください。はい、ちょっとね、手袋を使って火傷をしないようにしてくださいね。今このように私みたいに焦ってると誤ってドライアイスを生で触ってしまう可能性がありますからね、慌てずにやりましょう。またちょっとこうね、なんか敷き詰められる、ケースの中に敷き詰められるように粉々、ね、ある程度こう砕いて入れていきますよ。全然下に映してるからちょっと映します。はい、これがですね、今私が下で作業やってたやつなんですけど、こう周りドライアイスで埋めてペットボトルをこう差し込んでると、で中に釣り糸が見えるかな。これできたとしてもなかなか観察するの難しそうですね、私のカメラだとね。よし、じゃあちょっとこれ20分30分ねでかかるっぽいので放置してみましょう。蓋を閉めてね。さて、1時間ぐらい経ちました。できています。ただ映せるかどうかはちょっと分かりません。あ、お、少し見えますか？これはね、カメラ、あ、今なんかピンが一瞬来た。うっ、はぁ、見てください、毛が、釣り糸から毛が生えています。それちょっと今ライトをね当ててもらっています。あ、あ、いい、いいね、いいね、いいよ、いいよ、いいんじゃないですか。ちょっと、ちょっと、お、来た。やっぱあれだね、明かりあると寄れるね。どうすか、どうすか。少し貧乏臭いけどなんとかできました。うん。さあ、結晶の実験で、ね、2回目やってみたんですよ。そうしたらね、2回目はもっと上手にできました。何を変えたかと言いますと、実は1回目はですね、結構太めの糸でやってたんですけど、今度はちゃんと 0.55、要は 0.1 ミリでしたっけ、 0.1 ミリぐらいの釣り糸でやってるんですよ。そしたらね、ちゃんと教科書通りの、あー、キャー、ちょっと暗くて見えない、もうちょっと下で明かりお願いします。はいはいはい、うん、教科書通りのあれができました。結構しっかりした結晶がね。あんまり近いとさ、溶けんじゃねえかと思ってさ、止まない。おい、できてるぞい、綺麗です。皆さんも観察してみてください。目の前でカメラで撮るより肉眼の方が面白いです。